グッモーニュー。みんな毎日頑張ってて偉い。頑張ることは当たり前じゃないし、頑張らない日があってもいいよ。今日頑張れなかったなーってへこんじゃう時もあるけど、そういう日も大事だよね。胸張って頑張ったーって言える日はいっぱい自慢しちゃおう。私が頑張れなかった時、みんなが私の分頑張ってくれてるんだと思う。みんなにありがとう。みんなで一緒に頑張ろうね。ゆるゆるファイト。